さすけ、じゃあ、説明ケースキだよ。記憶少女 G エンド。次から、第4章が始まる。5人で力を合わせて、生き残ってほしいと思います。どんどんドーナツ、どんと来いって感じですよ。飛ばしません。マキは、このお花の名前、わかる？わかんない。このお花の名前はね、ハルジオンって言うのよ。へぇ。ハルジオンの花言葉は、追想の愛。過去の愛を思うって意味があるの。おぉ、すごいね。へぇ。へぇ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 ボタンを押してるからね。まあ、まだマキのような子供にはわからないだろうわよね。もう、お姉ちゃんの意地悪。お姉ちゃん？まだお姉ちゃんだって子供のくせに。はいはい、ごめんね、マッキー。マッキーにお姉ちゃんおるん？おるん？ごめんね、マッキー。第4章、別離。あ、亡くなったとかじゃなくて別れた感じか。別れただけなんかな。夢？夢だったんだよ。お、目覚めたか、マキ。さて、そろそろ移動しましょうかね。そういえば、影宮さんはここから元の世界に戻る方法はご存知なんですか？まあ、教えていただけますか。どんな儀式をするんだ、どんな儀式を。カエルとかいるんか、カエルとか。そういう魔女的なやつなんか。そうですね。この世界から帰る出口は、奥森神社の本土の、本土のではいいんかな、これ。たった一つです。入り口がそこだったような気がする。奥森神社、本土の？本土のであったんだろう、本当に。マキ、俺たちが寝ていた場所じゃないか？そうだね。そう。奥森神社、本土の、本当に本土のであったのか？読むたびに気になってくるんですけど。の、扉と私たちの世界はつながっています。でも、今はあそこから帰ることはできません。どうしてですか？何者かの力によって、扉が封鎖されているからです。黒幕いんの？人間側の黒幕いんの？その何者かというのは、わかりません。とてつもない力を持った何かです。記憶少女 G エンドでそんな話だったのか？ここから出る方法を見つけるには、まず、その何者かを突き止めることが先決です。人探しに行くのですな。ピザ頼んだか、誰か。ピザ屋が来たぞ。あれ？なんだこの雰囲気。ピザ屋じゃない。ピザ屋じゃないぞ、これ。誰？私たち全員この小屋の中にいるよね。アキラくんまだ見てないけど。おった、よかった。よかった。俺がアキラくん、おらん、見てないけどって言うたら、アキラくん出てきてくれたわ。ありがとう、アキラくん。じゃあ、このノックは？鍵を壊し始めたようです。もう時間がありません。なんとかしましょう。鍵を壊し始めたってところを考えたら、もうあの悪霊たちにとしか考えられませんが。そしてセーブ。メモリー1にセーブしとこう。どうすんの？どうすんの？うるせえぞ、こら！やべえ。多分このまま出ていった。ああ、動いた！ああ！なんかわからんけど。ああ、まだ時間、まだ時間カウント始まってるやん。アイテム探せ。お前らも探せや。はじめさんだけ探しようぞ、お前。なんかない、ああ、ないの。やばい。やばい、やばい。やばい。絶対なんか、ああ！どうすればいいんじゃー。一応他のところも調べておきたい。何もない。じゃあ進みましょう。いどうすればいいんだこれ。何、ああ、そういうことか。入り口塞げばよかったんだ。この間に何か探そうってか、その間に何か探そうってか、絶対教えて、押し寄せてくるやん。これこの机に何かある。懐中電灯は使えない。あ、
通れるんじゃないか、これ。通れるんか。やばいやばいやばい。通れるとは思わんかったけど、あー、入れ。あー。何？青いカーソルの対象に合わせて、決定キーで撃ちます。皆さん、しっかりと耳を伏せておいてください。何それ。その青い顔するのことが何か全然わからんまま終わってしまった。時間切れ。狙おうとしたら、ね、いつにか後ろに来とったパターンのやつやな。よいしょ。でチョイサーってして、下行けるんやな。これ壁になってないんやな。壁かと思った。テレビ、あ、テレビの音でちょっと曲げ惑わせておいて、ってかこっち行けるんやけん。音が響くので今まで使うことはやめてましたが、銃を使って鍵を壊せますって。鍵、銃を撃とうとしてるのか。でここでポイントを合わせてファイヤー、はじめさんファイヤー。よっしゃ、鍵開いた。この中、あ、暗くて見えない。でも懐中電灯は、あ、このまま出ていくパターン。これ出ていっていいパターンか。帰る道かこっちか。あ、大丈夫か、間に合ったか。だー、逃げろみんな逃げろ。あー、マッキー、マッキー、うん、アイムたちは先行って。バカ、置いていくわけないだろ。だって私もう足が。担いであげ、担いであげて。アイムくん、アイムくん、ここは私があの発光体を引きつけます。影宮さん、私が発光体を引きつけている間に皆さんは発光体たちに見つからない場所に隠れていてください。影宮さん、私も一緒に行きます。それは危険です。アミさんも彼らと一緒に隠れておいてください。いえ、一緒に行った方がいいと思います。そうすればあの発光体が歩くんたちの方へ行く可能性が低くなると思うので。わかりました。では歩くんとマキさん、そしてアキラ君はすぐにどこかに隠れておいてください。私たちが発光台を引きつけたら、あなたたちはここから南西にあるアパートに隠れていてください。さっき病院に来る間にそのアパートを見つけたようです。マジか。おそらくそこは敵に襲われる心配もないと思います。ごめんなさい。いいんですよ、仕方がありません。そうだよ、私たちのことは気にしなくていいよ、マキ。ありがとう、アミ、カキミオさん。発光体が来ています、急ぎましょう。まさか、まさかせっかく合流したのにまた別れるパターンのか。転ばないようにしっかり手を握っておけよ。うん。ああ、まだ逃げるパターン、遅い。風に出るから遅い。しかも絶対直線に逃げたらあかんパターンだったこれ。早くどっかに隠れないと。隠れる場所なかったもん、隠れる場所なかったもん。こっからかい。じゃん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 、こっちだったんや。あ、これ、あ、いける。ここに隠れればよかったんだ。なるほどね。まっすぐ行っちゃったもんね。アミたちのおかげで何度か助かったな。うん、でもみんなバラバラになっちゃった。私のせいで。私が足を怪我ですなんかしてなかったら。マキお姉ちゃん、気にしちゃダメだよ。ああ、そうだよマキ、アミも気にしなくていいって言ってただろ。うん、もう少し落ち着いたら、とりあえずさっき影宮さんに言われた南西の方にあるアパートで向かってみるか。うん。マキ、足は大丈夫か。走るのは無理そうだけど、早歩き程度なら大丈夫だと思う。そうか。まだ転んで怪我がさらに悪化したらいけないから、一応俺の手を握っておけ。うん、うん。くわー、リア充ってこういう時に役得ですな。うん、どうしたんだマキ、顔が赤いぞ。え、あ、歩むかっこいいなんか言ってたまるか。お、そっか。にしてもアキラ、お前病み上がりのくせに大丈夫か。無理しないか。全然大丈夫だよ。お前こんな非常事態やってるのに、よくそんな笑顔でいられるな。アキラ、意外と体力あったんだな。
無事に帰れたら一緒にアキラの時のキャッチボールしような。それ死亡フラグっていうやつじゃないかな。今の表情なんだアキラくん。見せたことのないでしょ。兄貴にも見せたことないでしょ。その笑顔は笑顔なんかなその顔はあの月から生息して、俺が今向いている方向が南だ。うん、お兄ちゃん、マキお姉ちゃん、今走れないからあの人たちに見つかったら。ああ、分かっている。あいつらに見つからないように慎重に気をつけていくしかない。二人ともはぐれないようにしっかり俺についてこい。うん。まさか、まさかやけどさ、まだ待ち伏せされとんじゃないだろうな。あれ、おらんわ。びっくりした、お前か。お前、何してんだ、ふけ。ハンカチとか持ってないか、お前。やめろや、お前。紛らわしいやろうが。さっき、すっ転んで、血でベトベトベトキャロン。ここからはきっとクイックセーブの紹介数が増えてくるけど、そういうことで節剣イコール星に少し注意してほしいことがあるけど。お前が注意不足でないんかそれ。そんな血顔にぶっかかっとってさ、注意不足はお前の方じゃ。よく聞いてほしいけど、このマップにはある特定の場所でセーブをするとゲームの続行が不幸になる箇所、かっこは積む箇所があるんだけど、そんな場所でもしセーブをして捕まってたら大変けど、だから一つ約束してほしいけど。なんだい？クイックセーブをするときは必ず他のデータに重ならないように別々の場所にセーブしてほしいよけど。大丈夫、そうやってますからいつも。おいらが、おいらからお願いけど、守ってくれるけどよな。守ってくれるけどよなっておい言うけどさ、こんな顔のやつの言うことは守ってられた、守りたくないな。すっげえイコール星、ありがとうけど。ここでセーブしとこう。行くぜ。ってことはスニーキングミッションなんやな、これ。スニーキングミッションまだ続くんやな。結構あれ、何度もゲーム、いきなり死にかけた。くそ。後ろついて、あーやばいやばいやばい。そこで止まるのね。そこで止まるのね、あなた。あ、アイモくん何してんの？アイモくんじゃないわ。アキラくんじゃ。今ちょっと引っかかっとったやん。あ、一旦これ降りてくるところを見計らっていかなあかんのパターンのやつだったか。後ろついていたらダメなパターンだったらしい。こう来て、あ、あれ思っとった感じとはちょっと違った。あー、こっち向くんだ。めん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 。これ見てくださいよ、アキラくん引っかかったままになってる。助けに行ってあげよう。ちゃんと来いや、お前。何しとんじゃん、お前。タチションか、タチションでもしとったんか。お、来よるな。一旦ここ離れな。こんな、はよ来い。ここでこう、こう取るんじゃ。そうすればいける。よし。イエス。こっちではどうなの。こっちはどんかいな。道二つに分かれとったけど、こっちにあったんやろか。クイックセーブが役に立ったとき。あーん、これ、絶対、もう、最後まで戻らされるパターンの気がするんよな。こっちじゃなかったんかいな。あ、あっ！あー、これ、多分後ろついていってもさ、振り向くんだろ、こっち。振り向くんだろ。あ、いけた。あ、いけた。やったね。やったね。いけたっぽいね。よし。おるな。でもこいつは、よいしょって行けばいいのさ。んで、あー、何してんの俺。何してんの俺。
ああ、え、何これ。か、崖がある。マキが足を痛めているから、なるべく無理をさせたくない。何か下に降りる方、いい方はないだろうか。ああ、なんか、アイテム持ってきてここに行かなあかんパターンのやつだった。まあ、情報としては良かった。ここにこういうもんがあるんやなって分かったのは、上出来だ。戻ろう。よっしゃ。こいつをこう、ああああそこで振り返るのね。そこで振り返るのね。わかりましたよ。じゃあ、そういうことが、ガキがあるってことが分かったところで、今回のパートはここまでさせていただきます。もう一歩、分かり道あった方のもう一歩の道行ってみたいと思いますね、次回は。ということで、今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。週上げ。なんか最近、アキラくんがどっか勝手に行くことが多くなってるよね。アキラくん、ちょっと、勝手にどっか行くをやめてくれんか、お菓子買ってあげるけん。というか、たびたびなんか悲しそうな顔になるけど、あれなんな？何かあるん？君に。君に何かあるん？